皆さんこんにちは、シエラチャンネルです。今日はエジプトの B 級グルメコシャリを作っていきたいと思います。今日用意するものはこちらです。まずトマト缶、ガーリック、オリーブオイル、塩、コショウ、コンソメ、ガラムマサラ、これはカレー粉などでも代用ができます。バター、そして、玉ねぎですね。さらに、ご飯も使っていくんですが、ご飯に混ぜるミックスビーンズ、マカロニ、以上の材料で作っていきたいと思います。まずはニンニクと玉ねぎをみじん切りにしていきたいと思います。それではトマトソースを作っていきます。まず鍋にオリーブオイルを引いていきます。そしてニンニクを入れます。好みで入れてください。カットトマトを入れていきます。今からフライドオニオンを作っていきたいと思います。小さい玉ねぎであれば半分くらい、通常の中ぐらいの大きさであれば3分の1ほどスライスしていきます。出来上がりです。それでは炊きたてのお米に、大体お茶碗2杯強ぐらいです、
バターを入れていきます。そしてミックスビーンズを一緒に入れて混ぜていきます。それでは実食、食べていきたいと思います。いただきます。うん、ご飯とマカロニと豆の食感の違いが楽しめて、このトマトソースとフライドオニオンの相性もバッチリです。とても美味しいです。皆さんも試してみてください。スタンカー麺もびっくりだね。